か？この物語はマレーシアのクランタンで行われます。このビデオ見てみましょう。そのビデオに幽霊が見えますか？Asal berbuah akhirnya mati. 何の幽霊が見えますか？わあ、二人幽霊がいます。このビデオには二人幽霊がいます。インドに一つ、ドアに一つ。とても怖い。所有者はビデオドリアンで話と果樹園で記録されたと言いました。ビデオが誤って録画された。いいえ、長い間、その所有者はによって放棄されてきました。あなたはどう言いますか？以下にコメントしてください。マレーシアでは幽霊の名前はとても多いです。このビデオはポチョンの幽霊と吸血鬼の幽霊を特集しています。サブスクライブボタンを押します。またねー。